毎度セイリーです。 KOF98 アルティメットマッチオンライン実況やっていきましょう。さあ今回はね、新キャラクター、デュオロン13ね、見ていこうと思います。まあ、デュオロン13はね、時期がちょっと早くて1月の、20日に実装されましたよね。でもしかしたら箱キャラちゃうんかよってね、話題になったんですけど、なんか中華の正月が旧正月ということでね、今メンテができひんから早めに来たみたいな、まあそんなことも言われてますね。まあ結局このデュオロン13は今月末のオークションキャラでやってきますね。1月31日にやってきます。まあでもこのデュオロンに関してはね、急に来たから本当にね、びっくりしましたよね。まあ今月末ね、どんなキャラが来るねんって言われてる中で、このデュオロン13がやってきましたので、まあ僕もね、非常にびっくりしてます。ってことで今回はね、このデュオロン13の能力を見ていこうと思います。でまずね、デュオロン13、防御型できてますね。LR 防御型。で、闘士が亀闘士。全戦闘で非攻撃時の怒りプラス55と、攻撃時も怒りが回復なんで、亀蛇って感じかな。亀闘士で、複合が蛇ですね。サブが蛇の闘士になってます。じゃあ、宿命見ていきますか。上から、貴族一族、デュオロン13とデュオロンとリンですね。まあ、これは結構簡単かな。まあ、今じゃデュオロンはね、前のデュオロンは結構簡単に入手できるんで、まあ、比較的簡単。ライバル。デュオロン13、エリザベート、ベニマル2003。このエリザベートも最初のエリザベートですよね。なんで優しめの宿命ですね。で一番下が、必殺反撃、デュオロン13とマイ14バージョンとギース14バージョンなんで、まあ、若干ここがね、マイクとかギースとか必要やから、まあ、持ってる人がね、いるかどうかっていうところですね。バッジが美男子バッジで、本がテコンドー攻略本になっています。で、パッシブさんですが、自身の攻撃力と HP を戦闘終了まで増加。自身が受けるすべてのダメージが 20% 減少ですね。もう最近の LR だと 20% になってきてますけど、このデュオロンも 20% 減少します。で自身のすべての追加ダメージ及び音読効果は無効化不可能。音読というね、持続ダメージ持ってるんですけども、まあ、デバフ兼持続ダメージみたいなの持ってるんですが、まあ、その効果は無効化できませんということですね。ではそんなデュオロンで気になるパッシブの方から見ていきましょう。はい、これがですね、デュオロン13のパッシブ性能をまとめたものになります。じゃあ順番に見ていきます。デュオロン13ね、 LR 防御型亀闘士パッシブね、まずバフの面ですけど、自身のクリティカル減少率とガード率を増加。デフォルトで 20% なんですけど、これはレベルを上げていけばどんどん上がる数字になってまして、まあ、このデュオロン13防御型なんですけど、ガード率特化って言ってもいいぐらいね、ガードが強いキャラになってます。で、もともとパッシブのレベルを上げていけば上がる数字で、クリティカル減少率とガード率が上がりますから、まあ、これはね、レベル145でおそらく 50% ぐらいまで上がるかと思います。なのでクリティカルも出にくいし、ガードをしやすいキャラになってます。自身の攻撃力、防御力、スキル耐性、必殺技耐性を 30% で、さらにダメージ耐性を 15% 増加。まあ、防御型としては優秀なバフですよね。防御力、スキル耐性、必殺技耐性とさらにダメージ耐性ですから、まあ、30% と 15% 上げるんで、かなり優秀な、ね、バフが載ってます。で、カバイ性能ってあるんですけど、味方をね、カバう能力持ってます、デュオロン。で、この内容が、自身の HP が1より高い限り、後列の味方の非攻撃時のダメージを 25% 分担。もうこれは永続で常に味方の後列のダメージをカバって 25% 分担するっていうこと。で、この条件が自身の HP が1より高い限りなので、もう常にっていうことね。もう常に自身の HP がある限りは味方の後列のキャラクターのダメージを分担できるっていう性能になっています。で、さらに分担した時に自身が受けるダメージをその分担量の 30% 減少することができます。例えば後列が100のダメージ食らったら 30% 減少なんで、実質70しかダメージを食らってないということになりますね。なのでこの分担がやっぱね、防御力を上げれば上げるほど、まあ、強くなっていくっていう能力で、さらに分担した時なんとね、怒りまで回復するんですよね。まあ、これ80っていう数字なんですけど、常に味方の後列がですね、ダメージを食らうためにかばいますから、で、そのかばった時に怒りも80回復していきます。で、このデュオロンもともと亀闘士なので、非攻撃時に怒りが回復するんですが、自身の攻撃以外にも
味方に対する攻撃もかばった時ですけど怒りを回復していきますから、怒り回復が半端ないですね。どんどん回復していくので80、80、80ってどんどん回復していきますから、敵ターンが終了する頃にはほぼほぼもうマックスになってるかと思います。怒り回復がかなり優秀なキャラになっています。はい、では次はねデュオロン13の特殊能力見ていきましょう。まあこれがメインの能力ですね。パッシブ性能の一番肝となっている能力、特殊能力ですけど、登場時婚礼、流婚、怨念効果をそれぞれ3段階獲得する。いやもうすでにややこしいですね。頭痛なってきますよね、まあ3つのね効果があるんですけど、婚礼って読むのかわからないですけどね、まあ、婚礼、流婚、怨念とね読みます。でその効果それぞれ別の効果で、その3つの効果がありまして、これがメインの特殊能力になっています。でそれぞれの効果を今から説明していきます。自身が敵の必殺技を受けた場合、確率で流婚または怨念効果を発動。今上に挙げたこの婚礼以外の効果ね、この2つ上の2つの効果、これが敵がね必殺を打ってきた時に、デュオロンに必殺を打ってきた時にどちらかの効果が発動しますっていう意味。その確率ですけど、段階数 ×9%、 流婚と怨念は常に合計6段階しかありませんっていう意味ね。このアイコンがねまず6つあるんですよ。6個ね、6個のアイコンがあるんですけど、もうその6個のアイコンで完結してるんですよね。で流婚、怨念ともに最初は3段階持ってるんですけど、例えばこの流婚が発動すると、この3段階のうち1消費するんですが、その代わりにもう1個の怨念の方は1増えるんですよ。なので6個の中で完結してるんですけど、片方がなくなれば片方が増えるっていう能力になってるから、例えば先にこの怨念が発動したら流婚が増えるし、怨念が2回連続発動したら流婚が2回連続増えるっていうねことになります。5-1とか4-2とか、まあ、逆もありますよ、2-4とかね、まあ、なんせ6個の中でこう完結しているっていうイメージをしてください。でその確率が段階数 ×9% なので、最初は3段階持ってるってねここに書いてるんで、9×3 の 27% でどちらかが発動するっていうことになってます。じゃあその効果見ていきます。まず流婚がじゃあ発動したらどうなるのかというと、今回はダメージを受けない。これが今の私の力、エンペラータイム。出たー、これはもうね、マリーローズが持ってた脱力をね、自身が持ってるんですよね。セルフ脱力ダメージを受けない、来ましたよ、セルフ脱力ね。流婚が発動するとなんと敵の必殺技のダメージがゼロになります。全く、受け付けないっていうね状態になります。あのイオリのねものすごい恐ろしいヤタガラス、クリティカルが出たら4000万とかね、わけわからんダメージも出ることもあるんですけど、そのダメージすら流婚が発動すると無力化できます。これがね流婚の効果、まあ恐ろしく強いですね。じゃあ次、怨念が発動したらどうなるのかというと、まあ、名前の通り怨念なので、なんとねこれ必殺技で反撃するんですよね。でさらに怒りマックスの敵を優先します。まあこれも恐ろしいよね。しかもこれね、何が恐ろしいかというと、無制限に反撃できるんですよ。この確率で反撃なので、何回反撃するとか、ギースのね1回だけ反撃するとか、マリーローズの3回だけ反撃するとか、アンヘルの攻撃型限定に発動とか、そういうのじゃなくて、この段階数がもともと6で固定されてて確率が決まってるんですけど、まあ、この必殺技も制限がないので、これだいぶ強いですよね。反撃ですからね、必殺技の反撃ですからね。そもそも反撃キャラで外れキャラって今まであんまいなかったんですが、まあ、あんまというかね、いたかな、ギースでしょ、メリオダスでしょ、まあ、メリオダスはそんなにか、でもまあ言うてでもね、反撃キャラっていうのはやっぱ強いんで、やっぱこの必殺技で反撃するっていう性能はねすごい魅力的やなって思いますね。流婚が発動してもダメージがないし、怨念が発動しても反撃しますから、まあ、常にどちらかが発動していればかなりね戦闘に影響を出す能力になってます。と単純にまあ6段階やから、まあ、単純計算ですけど、まあ、9%×6 なんで、54% の確率でどっちかが発動するっていう風な
まあ、認識でもね間違ってはないと思うんですけど、まあ、発動するたびにこう確率がずれていくんですけど、例えば流根が最初に1発動すると次怨念の発動率が4になりますから、クシ36の 36% で怨念が発動したりするんですけど、まあ、結局はこの最大数っていうのは変わりませんから、54% でどちらかが発動するっていう、まあ、考えでも、まあ、いいんじゃないかなとは思うんですけどね。まあ、このね能力恐ろしく、強い、まあ、面白いよねこの能力、今までにありそうでなかった能力なので、まあ、非常にねこの、キャラ魅力的やなって思いますね。で、流根と怨念に関してはなんかややこしそうに思うけど、そんなに実はねややこしくなくて、まあ、これだけ覚えとけばまあまあそんなに、ね、ややこしいっていう能力でも、ないっすね。はい、では次はね耐久性の部分を見ていきます。まあ、防御型なんで耐久性がねどうなのっていうところ、一番気になるところではあると思うんですけど、まあ、ここ見ていきましょうか。耐久性能ね、婚礼、さっき出てきたあの3つの、特殊能力のうちの1つ婚礼、ここで使います。まあ、言うたらこれ踏ん張り能力なんですけど、婚礼があるうちは踏ん張りができるっていうような、まあ、イメージで合ってます。で、この婚礼の性能ですけど、自身が攻撃を受けるたびに婚礼を2段階獲得で、分担ダメージを受ける場合も1段階獲得します。婚礼の上限ですけど、登場時の上限は7段階、敵味方1人のみの場合は上限が3段階になります。これは主に KOF とかマスター道場のね1人道場みたいなやつ、まあ、その時は3段階しか貯められませんということで、登場時に3段階あるんですけど、自身が攻撃を受けたら2段階溜まりますから、いきなり5になります。で、分担ダメージを受ける場合っていうのは後列の敵ですよね。後列の敵が、ダメージを受けた時ダメージを分担するんですけど、その場合も1段階、増えるので、もう一瞬で言うたら上限の7まで一瞬で溜まるっていうような、まあ、感じで思ってても、合ってますね。最初3しか持ってないんですけど、もう一瞬で7になります。で、上限が7になって、どうやったらこれが減るのかというと、致死ダメージを受けた際婚礼を3段階消費して婚礼の上限数を1減少する。で、その時に自身は倒れず通常状態上と石化を打ち消して、自身の HP を、回復。まあ、言うたらこれは踏ん張りなんですけども、最初7段階ありまして、踏ん張った時に3段階消費しますっていうことに、なります。その時に攻撃を受けてるんで2段階増えて6段階になるじゃないですか。で、この数字が7段階じゃあればずっと踏ん張りできるのかというと、踏ん張るたびに上限をね1減らしていくんですよ。7、6、5、4、3、2かなまで減らしていくんですが、これがあるうちは踏ん張りができるっていうことなんで、最初7段階あって、3段階消費して踏ん張ります。次6段階で、3段階消費して踏ん張ります。次5段階で3段階消費して踏ん張ります。次4、3段階消費して踏ん張ります。次3、3段階消費して踏ん張ります。やばくないですか？これ最大で言うたら5回踏ん張りできるっていうことになります。これやばいでしょ。踏ん張り回数鬼畜っていう能力を、婚礼っていうね能力を持ってるんですよ。で、踏ん張った時の HP 回復ですけど、自身の HP を、最大 HP の 25% プラス減少した婚礼の上限数かける 5%、 これちょっとややこしいんですけども、まあ、単純に1段階こう減っていくじゃないですか。だからまあ7、6、5、4、3、2ってなっていくっていう風にまあ考えてたらいいかな。もう難しく考えなくていいです、これは。もう単純に踏ん張るたびに1減っていくんですけど、最初は7でしょ？ 7 から6になりますよね。だから6、5、4、3かける 5% なんで、最初 25% プラス6段階残っていたら、6かける5の 30% なんで、HP が 55% 回復していきますっていうことね。だから踏ん張るたびに HP の回復は減っていくんですけど、まあ、ある程度の HP を回復できるっていう、まあ、感じで思ってても、間違ってはないかな。で、その時に怒りも回復します。まあ、これも怒りも、最初は375プラス、踏ん張った上限数かける15なので、上限数の数、まあ、最初 6やとしたらだから90ですね。これはだから375プラス90で465の怒りを回復できますっていうことになっています。踏ん張りね、まあ、最大5回。まあ、これ一見ね、めちゃめちゃ強いように思うんですけど、ただね、僕がちょっと引っかかってる点がありまして、まずね、この HP の回復量、これがね、やっぱ結構低めで、一番最初で 55% なんで、
結構ね、最終的にこの少ない HP で踏ん張ってもすぐにまた踏ん張り回数を消費していくんちゃうかっていうね、器具が、あります。あとね、このデュオロン13に関してはダメージカット持ってないんですよね。だからね、5回踏ん張りができるとしても、この集中攻撃に結構弱いんちゃうかっていうところもちょっと心配かな。まあ、その辺がね、まあ、実際にこのアリーナ戦ってみてどういう風になっていくのかっていうところなんですけど、一見これね、めちゃめちゃぶっ壊れやんみたいな感じに、まあ、感じる方もいると思うんですけど、僕は正直ね、そんなにね、防御面に関してめちゃめちゃ強いのかって言われたら、まあ、そうでもないんかなって今のところは思ってます。で、あとこのデュオロンって後列の味方のダメージをかばうっていう性能ですけど、これね、自身の HP が1以上あれば勝手にかばうんですよね。なのでデュオロン自体の HP っていうのがどんどん、減っていく可能性もあるので、だから結局この踏ん張り回数が、かなりの速いペースで踏ん張っていくっていうような、まあ、そういう状況にもね、なる場合もね、あるんちゃうかなっていうふうにもね、考えてるんですよね。なんでね、まあ、ちょっとほんまにね、予想するのがちょっと難しいかな。このデュオロンに関しては展開が今のところね、このテキストを見た段階やと展開が読みにくいっていうのはありますね。まあ、一見ぶっ壊れに思うんですけど、あんまりこう過信するのも良くないんかなっていうふうにも、感じてます。エリザベートみたいに、ダメージカットを持ってて、踏ん張りを持ってて、さらにシールドを持ってるみたいな感じやったら、なんとなくこうね、硬さってイメージできるじゃないですか。めちゃめちゃ硬いんやなっていう風なイメージはできるんですけど、このデュオロンはやっぱりね、ダメージカットがないし、この上限が、多いとしても、踏ん張りの上限が多かったとしても HP 回復も少ないし、あとはダメージをゼロにする性能ですね、あれがやっぱ運による、発動になってますから、まあ、その辺を考えながらこの防御面ね、耐久性を考えていかなあかんなっていう、ことも思ってます。で、あとは自身は復活不可能ってあるんですけど、このデュオロンは踏ん張りキャラなんですけど復活ができなくて、これはもうバフによる復活かな。ゲーニッツとか、オメガルガールストライカーとかね、まあ、復活のバフをかけれるキャラいるじゃないですか。そういうキャラのバフは受け付けませんっていうことやと思います。まあ、完全にこの踏ん張りで耐久を高めていくっていうキャラになっています。はい、ではこれが最後の項目ですね。耐久性能の状態異常に対しての部分ね、見ていきます。これまで説明した段階で状態異常に対する耐性っていうのが全くなかったんですけど、このデュオロンは味方ターン中に必殺技を発動しなかった場合は、次の敵格闘家行動開始時に自身の通常状態異常と石化を打ち消して幻夢っていう状態に入ります。で、その内容が1ターンの間通常状態異常が付与されず、流魂と怨念の1段階の発動確率を、それぞれ 2% 増加するっていうね、そういう状態になります。なので必殺を打たなかった、ターンの敵のターンですね、そのターンは状態異常を受け付けないということになりますね。通常状態上ですけどね。まあでもこれは旧門でね、石化とかもこう受け付けないようになるんちゃうかなってね、思うんですけど、それ以外にもこの流魂と怨念の、発動確率を上げますから、ダメージゼロにする確率であったり、反撃をする確率ですね、それが 2% なんで、まあもともと 9% ですから 11% になるっていうことね。1段階につき 11% なんで、3段階あれば 33% で発動できるっていうことになるんで、まあ、プチ強化みたいな感じですね。まあ、でもこれなかなかね、状態異常に対してこの能力があればなかなか安定していくんちゃうかなって思うんですけど、ただまあ必殺自体はね、結構毎ターン打てそうなイメージもあるんで、まあ、その辺がね、どうなろうっていうところですね。まあ、怒りダウンとかがただちょっと心配されるかな。怒りダウンに対しての耐性とかもなかったら、結局ね、怒り下げられたら、まあ、必殺打てなかったりしますから、まあ、その辺は実戦で戦ってみないとね、ちょっと何とも言えないっていう部分もあるんですけど、まあ、状態上に関してはそこまで、めちゃめちゃ強いっていうわけではないんですが、まあ、この効果があるから割とこう安定していくのかなっていうね、気もしています。はい、とまあね、デュオロン13ね、パッシブ見た感じではね、かなりトリッキーな防御型っていうね、印象かな。まあ、ダメージをゼロにする能力であったり、反撃であったりね、で、踏ん張りはめちゃめちゃあるんですけど、ダメージカットがないから、まあ、このスーパーガチガチかって言われたらね、まあ、結構運に左右されたりするんかなっていう点もあるので、まあ、トリッキーな防御型っていうイメージ、能力としては非常に面白そうな、能力になっています。で、この反撃持ってるっていうことは必殺技の能力がすごい重要なんで、まあ、それをね、次回、必殺技とスキル、まあ、あと全体的なまとめを次回の動画で見ていこうと思います。なので今回はこのパッシブ動画ということでね、この辺りで終わりますが、明日ね、出せると思うので、
明日の動画で完結編ということで、そちらもね、よかったら、また見てください。で、もう明後日かな、明後日ちゃうわ、3日後か。3日後からデュオロン来ますから、まあ、ほんまにね、どうなっていくのかっていうところですよね。まあ、それも含めて考えて考慮しながら、明日の動画で話そうと思ってますから、よかったらまた見てください。では、今回はこんな感じで終わります。ご視聴ありがとうございました。